皆さんこんにちは。名古屋平成看護医療専門学校柔道整復学科教員の牧です。今日は接骨院の施設紹介という形でちょっとビデオの方を作りましたので見てください。当院の物理療法の一つ超音波の紹介をしていきたいと思います。で、うちの院の特徴の一つなんですけれども、物理療法とかの配線を下に使わずにこうやって上に配線を通しておくことで、足元万が一転んだりとかそういった危険性がないように、まあ、そんな設計になっています。はい、で今日紹介していきますのはこちら、超音波ですね。で超音波の効果としては大きく2つありまして、非温熱効果、まあ、機械的にこれがすごく細かく振動するんですけれども、その細かい振動によって代謝を促進する、まあ、体の代謝、細胞の代謝が活性化するっていうのがまず1個っていうのと、もう1つがこれ体の中で熱に変換されるので、体の深いところ、なかなか表面からではたどり着かないような深いところに温める効果、温熱効果っていうのを期待することができます。じゃあ実際に使うとどういうふうに現れるのかっていうのをちょっと見ていきたいと思います。はい、これもうすでに超音波が出ている状態なんですが、そのままだと目には見えないです。なのでちょっと水を垂らしてみるとどんなものかなっていうのが分かるかと思うんですが、この水がブクブクブクとしているの分かるでしょうか。超音波のその刺激によって、まあ、水が蒸発ではないんですけれども、細かい水の粒子になって上に飛んでいくような蒸散と呼ばれるような状態になるんですね。なのでそのエネルギーが体の中、まあ、筋肉の中にたどり着いて、そこで筋肉と、まあ、ぶつかって擦れることで熱になる。なので深いところが暖かく